ェスってとても可愛いデザインをしていますよね。ミニチュアにしたらきっともっと可愛いですよね。というわけでチェスのミニチュアを作っていきましょう。まずは駒から。もともとは丸棒を加工して作るつもりでしたが、こんなものを見つけてしまいました。ネイルケア用スティック。爪の甘皮処理やネイルアートに使うものみたいですが、この先端部分が駒の胴体にぴったり。程よいところで切り離します。切り離したらそこの部分に穴を開けます。穴が開いたら釘を短く切って接着。マグネットシートです。釘を仕込むことでくっつくようになります。チェス盤にマグネットシートを敷けばコロコロ転がらなくて済みますね。駒の数だけカットしました。よりチェスの駒らしさを出すためにいろいろなパーツと組み合わせましょう。左から丸カン、サガネ、ビーズ、ネイルパーツです。サガネというのはあれです。ビーズの間に挟むおしゃれなやつです。組み合わせが終わりました。キングの駒の完成です。クイーンとビショップも同じ要領で作りました。ポーン以外の駒で残っているのはルークとナイトなのですが、パーツでは表現できなさそうなので手作りしましょう。丸棒の中心に穴を開けて十字に切り込みを入れます。このくらい。丸カンと組み合わせたらルークの出来上がり。塔を表現しているそうですよ。ナイトは馬がモチーフです。地道に板から切り出しましょう。割れないように慎重に。お祭り屋台の型抜きが頭に浮かびます。切り取れました。ちょっとムーミンっぽい。ポーン以外の駒が揃いました。ポーンはシンプルに先端にビーズを飾れば OK。 32個の駒ができました。マグネットシートにもちゃんとくっついていますね。チェスの駒といえば白と黒。半分ずつ塗っていきます。マグネットシートにくっつけたまま、まずは上半分を塗り塗り。乾いたら駒を持ち上げて下半分も塗ります。真っ黒に塗れました。このままでもシンプルでいいのですが、ゴールドでちょっと飾り塗りをします。先端部分や山になっている部分にちょい塗り。どうでしょう。アンティークな雰囲気も出るし、重さがあるように見えるのではないでしょうか。残りの駒も塗りました。いいですね。白の駒も塗ってしまいましょう。塗ってしまいました。かわいい。これで全ての駒の完成です。続きまして木材の登場です。2ミリの厚さの板を 4×4 センチにカットして、紙やすりなどを使って1ミリの厚さまで削ります。2色のニスを使ってチェス盤模様にしていきます。まず薄い色を全体に塗ります。次に 5mm 四方のマスキングテープを32枚用意して市松模様になるように貼り付けていきます。貼り付け終わり、この状態で濃い色のニスを塗るのですが、なるべくにじまないように筆ではなく綿棒で少しずつ着色していきます。真上からポンポンポン。乾いたらマスキングテープを剥がします。チェス盤カラーになりました。板の上からでも磁石の力は効いていますね。マグネットシートに接着して、同じ大きさにカットしたものがこちら。チェス盤はひとまずこのまま置いておきます。駒を収納する引き出しを作ります。カットした木材をこんな風に箱にするのですが、内側をゴージャスにしたいので、まず底板のパーツにベロア生地を貼っていきます。側面の板にはアンティーク柄のマスキングテープを貼りますね。ゴージャスですね。これを箱型に組み立てます。はい、出来上がり。このままコマを入れるとごちゃごちゃしてしまうので、
プラスチックの板で仕切りを作ります。板をそれぞれの長さにカットして切り込みを入れていきます。箱階段の時の仕切りと同じ作り方ですね。切り込みを入れるとこんな感じで組み上げることができます。接着剤を塗って引き出しにセット。なるべくまっすぐになるように微調整します。中仕切りができました。コマをセットしてみましょう。きれいに収納できました。黒いコマ用の引き出しも別カラーで作りました。これで引き出しは出来上がりです。引き出しを入れるためのテーブル本体を作ります。こんな感じで両側から引き出すつもりなので間にストッパーをつけます。これでお互いに干渉せずに済みますね。組み立てました。引き出しを入れてみましょう。取っ手がないと引き出すのが大変。大丈夫そうですね。こちらにチェス盤を組み合わせます。一回り大きい板でチェス盤を囲みます。パズルみたいですね。接着しました。さらに一回り大きな板も用意してすべてのパーツを接着します。接着しました。テーブルの足を作りましょう。こちらの丸棒を加工します。ざっくりと下書きをしてこんな感じかな。今回は機械の力を借りましょう。まずはくびれの部分に深く切り込みを入れて切れ目に沿って削っていきます。カッターを使ったり再び機械の力を借りたりして整えていきますよ。最後は紙やすりで仕上げていくと足パーツができました。安定させるために丸板パーツも接着しておきますね。天板のやすりかけも忘れずに。やすりかけが終わったら足を接着します。最後に全体にニスを塗ります。チェス盤の上から一緒に塗ると全体に色がなじみます。くびれが塗りづらい。引き出しは全面にだけ塗ります。引き出しに取っ手をつけます。これはリボンの端を飾る金具です。パーツの接着力を高めるために溝を掘って接着剤を塗って取り付けます。チェステーブルの完成です。